解説は大坪元夫さんです、はい、さあなんといってもこのスピードワールドのマイナスいや、プラス18キロから大坪さんじっくり見ていきたいと思いますが、はい、出走馬中ただ1頭の足毛馬でね、それも大きな足毛馬だけにやけにこう目に入るんですよね、はい、これが太いのか重いのか、うん、もしくはこの筋量でいいのかってことになりますとね、まあ、見た感じはね足毛馬ってのはどうしてもこう太くちょっとこうボテッと見えるんですがね、特に日原の辺もそれではボテついてるかってそういう感じもないんですよね、うん、ですから、まあ、この馬の場合は新馬戦デビューが476キロですか、それがあと90代とか80代とかで競馬してきたわけですよね。この現地競馬ってのは初めての経験だと思いますよ、はい、統一輸送がないということが、これがプラス体重の一つのになってるんだと思うんですが、うん、特にそのそれじゃ馬も気合がないかと言いましたら、これジョッキーまたがったらもっとスッとした気合表面見せると思いますしね、特に重いという感じはこの下見からではあまり 見えませんね。ああそうです、はい、今日はもうできているというふうに見てよろしいんですね。まあ、太めではないという感じですね。はい、わ、はい、かりました。さあ大坪さん本命つけてらっしゃるのは、5番の待機シャトルの方なんですが、これも見てみましょう、はい、前走のスワンの時にね回春は見てましてね、度胸のいい馬だなと外立ち通りをゆったりとね、それも本当に堂々とこう返してくるのを見ましてね、やはり大物だなって感じしましたね、はい、今日下見で見た感じは大きな体重のある割にしてはね、まだ本当に身が入った体ではないことは確かですよ、うん、4歳馬らしいちょっとねそのどうですか、まだちょっと肩口あたりひ弱さっていうのを残した感じなんですが、ただ前走と比べても仕上がり状態はいいと思いますよ。ああそうですね、はい、18番の東洋ラインボーですね、この馬がマイル戦3戦3勝馬ですが、はい、はい、これちょうど今私どもの真後ろが今見られる状態なんですがね、この馬後ろから見たらいい馬なんですよ、友の針そして桧原の針ね、前から見るとちょっとこう胸前が薄い感じでね、この馬がこれだけの体重あるかって感じ見せるんですが、後ろ横から見ますとなかなかゆったりした馬でしてね、でこの馬も追い切りもすごい今状態いいと思いますね、はい、それから7番の進行キングですね、はい、前走がとにかく稽古状態仕上げ状態からいってあまり期待するとかなかったような過程だったと思うんですよね。ですが今日はやはり1回使われて馬の気合がちょっと変わりましたね、何かこうすがるさを増したようなその、歩き方といいますかね、それから首をスッとこうたまにこう高めにするんですかね、こういう感じから見ましてね、やはり一叩きの効果は出たと思いますね、はい、それから12番のジェニュイン、去年のこのレースのチャンピオンですが2連覇狙います。今日マイナス8キロで出てきていますがどうでしょうか。今お客さんが増えてきましたらね、2人引きの人をこう引っ張るような気合に変わってきましたね。下見に入ってきた時はちょっとおとなしかったんですがね、だいぶじわじわ、お客さんの増えると同時に気合が表面にこう見せてきたといいますかね、前走あたりはちょっとやはりもう一つ何かこう訴えるものなかったんですが、今日の方は幾分いいんじゃないですか。ああそうですか、はい、この秋3走目の競馬になりますジェニュイン、それからその隣11番の競泳マーチですね、はい、とにかくこのメンバーに入って馬っぷりがいったら本当に見劣らないんですよね、非常に食べたものが身についてむしろ太ってしょうがないとグラマーになってしょうがないと渡辺さん言ってましたけどね、はい、とにかくまあこの大花賞馬そして、ローズステークスの勝ち馬ここでも人気はほとんどないぐらいちょっとあれなんですが、この馬あたり今日展開で鍵握れるし状態は落ちてないんですよね、うん、それから13番の大隅タイクーンですね、これは本当にね最近では一番の仕上がりでしょうね。うっすらあばらの見えるね体の仕上がりになりましたよ、はい、これこういう状態で調教無事に来てこういう体の作りになったのは久しぶりですね。ただ本当はこの馬阪神のねゴール前に向けて坂の方がこの馬の客室に合ってるんでしょうね。ああ阪神競馬場の方がね、他の馬がちょっとバテるこの馬が突っ込んでくるっていう流れの方がね、あですが前走よりはかなり状態自身もまあいいはずですよこれは。ああそうですか、はいはい、まあ、前走から少しですがまあ体重が増えているわけですけれども、それはどうでしょう、あんまり関係ないですか。もう体重の増えなどはこの馬に関してはこのレースに限っての仕上がりに関しては関係ないと言っていいでしょうね。そうですか、はいはい、その他に大坪さんどうでしょう、その隣の14番の杉の早風、前走スワンステークス2着、その前もセントールステークス2着している馬ですけれども、はい、この秋はね杉の早風試合のパターンを変えたせいか、はい、馬が非常に柔らかいんですよ体のさばきが、うん、ですがまあ理想はこれ470台が理想なんですがね、今日プラス体重になりましたね。ですがこの馬自体のこの秋は非常に出来が上がってます。それから他はちょっと穴っぽいところでは当番のサイレンス鈴鹿見てみましょうか。10番のサイレンス鈴鹿映してください、はい、今日花切るのかもしくは氷溜めができるのか、
お腹の腫れなんか悪くないんですがね。ああそうですか、はい、今日マイナス2キロで出走していますがサイレンス鈴鹿、天皇賞からまた距離が少し短くなって持ち前のスピードを生かしますか。この馬もよくできているという、それからさあいよいよ京都のマイルチャンピオンシップスタートまであと3分30秒なんですが、ゲート地点の石巻さん、はい、もう大体の馬集まってますか。もう各馬とも順調ですね、はい、このスタート地点のすぐ横の屋根の下で輪乗りを行ってますがね、はいはいはい、本馬場入場の時にちょっとねお客さんの歓声で何とかね、かかり気味に行っちゃった馬がいたんですが、はい、ここはもうかなり今スタンドから遠いんでねすで、にみんな落ち着いてますね。ちょっとこうサイレンス鈴鹿とか、はい、ジェニュインとか気持ちを前に出してますけどこのぐらいだったらもう十分でしょうね。あそうですか、はい、もうシーンとしてますから、はいはい、大丈夫です、はい、果たしてどういった競馬になりますか。マイルチャンピオンシップは発祥以来その基本となる距離が1マイルです。1600メートルにスピードを競う第14回のマイルチャンピオンシップ、1番人気がスピードワールド、2番人気タイキシャトル、そして3番人気東洋レインボーと4歳の外国サンバが人気を集めています。解説は大坪元さんです。はい、大坪さん、4歳馬が人気の中心なんですがね。そうですね、大体こういうこのレースはフルマノがね、はい、良績を収めた競馬なんですが、最近はちょっと、外国サンバがね、はい、多くこれに参加してますからね。13頭ですよね、今日でも13頭でしょ、ね、はい、そして4歳馬がその中に、7頭、そういった意味では非常に、流れが変わってきたことは確かですね、はい、で昨年のエイシンワシントンが3着に頑張った折が、あの馬でも逃げ切れなかったこの上り下りですよ。そうですね、その辺もやはりこの京都のマイル戦というのは非常に厳しいものがありますから、ね、はい、本当に結果がどうなるのかね、このレースは予想つけてても難しかったですね。そうですね、大坪さん、この待機シャトル本命だったんですがね、はい、いい枠も引きましたし、どちらかといったら好意でじっと我慢できる前走のスワンステークスの内容を見ましてね、はい、まああれから13秒足しても33秒台、今日の勝ち時計きっとこれ32秒は割れ、あの33秒は切れないと思うんですよ。そうですね、若干荒れてきましたんでね、はい、はい、ならばまあ通じるかなというところであって、はい、それから東洋レインボーという同じ4歳の外国サンバがいますけどね、はい、フルーマの存在をどれをやはり重視しようかという感じもありますよね。大坪さん、スピードワールドのクラス18キロは決して太くないというふうに、ね、下見ではおっしゃっていましたが、はい、能力的にはここで勝って当然の馬なんですが、はい、ただゲートがちょっとまずいんでね、これが災いしなければいいかなというので私は多少割り引いたんです。この辺を名手の、ね、武豊騎士がどういうふうに持ってまいりますかね、はい、ただこういった上り下りはスピードワールドのタイプの馬には向いているコースですがね、はい、それからフル馬で新興キングジェニューイン、昨年の覇者ジェニューインあたりがちょっと評価がかなり落ちてますよね。そうなんですね、はい、まあ、それから大花賞馬の競泳マーチですら本当に人気の上位に来ないというような今年のハイクラスのメンバーなんですが、ですがね、この馬あたりは今日、短径先頭立てればね、はい、拉致沿いを必ずこれかなり粘しぶといけばすると思いますよ。この馬が行くのか、あるいはサイレンス鈴鹿か、どの辺がね花を切るんでしょうかね。結局あとブリンカーをつけたシシャーケボロがこのブリンカー効果があるのか、はい、あるようでしたらこの馬はやっぱり先行アルソンには加わってくるでしょう。まあ、しばらくこのところねちょっと鳴かず飛ばずの感じがあったシシャーケボロなんですが、このブリンカー効果であるいは花に立ってあっと言わせるところがありますか。それからこちら手前に今13番の大隅タイクーンの武甲子郎騎手が映りましたが、 G1 初挑戦でね、新人でね、はい、これは前走のスワンから一波乱伸びたのはいい材料ですよね。そうですね、はい、先にスピードワールドが今ゲートに誘導されようとしております。スターターが台に向かいました。さあ、まもなくこのマイルチャンピオンシップ G1 のファンファーレが鳴り渡ります。汗ばむような晩秋の淀に今年京都で聞く最後の G1 のファンファーレが流れました。いよいよ第14回マイルチャンピオンシップグレード1のスタートです。スタート地点、石巻アナウンサーです。ゲートインどうですか。 ゲートイン順調ですね、はい、馬がいいなと思うのはジェニューインなんですがね、進行金がねやっぱり不気味ですよね、安城とともにね、はいはい、サイレンス塚がちょっと今うるさそうな感じを見せましたが、いやこれは大丈夫です。大丈夫ですか。それほどでもないと思います、はい、スピードワールドはかなり早めに入れられましたね。おとなしく待ってますね。そうですか。
さあこのスピードワールドのスタート出が注目されます。さあゲートイン終わります。さあ千代誇れスピードを競え18頭ゲートインが終わりました。今スタート、まずまずの揃ったスタートを見せました。綺麗なスタートを見せました。競泳マーチがいった、あっと一頭落ちている。外の方で9番か大気フォーチュンか落馬しています。競泳マーチが行きました。11番の競泳マーチ完全と今日は行った。これを追って男馬サイレンスズカ、鎌地博士抑えきれないか。3番手完全とブリンカーをつけた七明物、その後ろに人気の大気シャトル、内から2番のブレイブテンダー行っています。17番追い込みのロイヤルスズカ、内から1番のプレストシンボリマイケルロバーツ、その外へエーシンガイモンでありますジェニュインがいました。18番の東洋レインボーです。その後ろ杉野早風、赤い帽子がバトルライン大隅タイクーン竹光志郎、間に入った進行キングと岡部、内の方からマイネルマックス、15番のスピードワールド、後ろから2投目カネスクロス、ちょっと振りがあった。そして大気フォーチュンは落馬している。第3コーナーの坂下りに向かった。44秒台、速いペースで流れています。競泳マーチが先頭です。17頭の男馬を引き連れて後一点、大花賞馬の競泳マーチが逃げている。そしてサイレンスズがムチを抜いた、河内がムチを抜いた。七明物の3番手、その後ろから東洋レインボー大気シャトル、差を詰めてきた。そして逆を受けて白い馬体スピードワールドはまだ後ろから6投目、先頭は競泳マーチ、足が上がってきた。大気シャトルが来た、東洋レインボー、さらに大外から杉野早風、差を詰める。真ん中を割って大気シャトル、競泳マーチ粘っている。外から東洋レインボー、ロイヤルスズカ、先頭は完全に大気シャトルだ。大気シャトル先頭、そして競泳マーチ粘る、大気シャトルです。恐るべし大気シャトル、強い。7戦6勝です。全く底知れない強さ、大気シャトル見事に G1 を射止めました。横山典弘、そして粘りました競泳マーチです。スタート直後に9番の大気フォーチュンが落馬してしまいました。このレースは審議になっています。勝ち時計は1分33秒3、大気フォーチュンと同じ勝負服の大気シャトルが先頭でゴール板を通過しています。2着には競泳マーチ。しかしながらこのレースはスタート直後の大気フォーチュンの落馬によりまして、お知らせいたします、審議になっています。ただいまのレースは第3コーナーで13番大隅タイクーン号がつまずいたことについて審議をいたします。お持ちの勝ち馬投票権は勝ち馬が確定するまでお捨てにならないようお願いいたします。というふうにお聞きのようにですね、しこれはスタート直後の落馬ではなく第3コーナーで、大隅タイクーンの進路が狭くなったことについての審議という発表であります。敗れましたスピードワールド、そして1着2着大気シャトルと競泳マーチが引き上げます。あ、大坪さん、さすがのスピードワールドも伸びきれなかったですね。とにかく前半が半マイル44秒6でしょ、そうなんですよ、馬場さんで、三波乱は33秒で通過って言ってましたけど、はい、この速い流れになるとやはりちょっともさっとした感じの馬だけに、前半でどうしても置かれますよね。そうですね、向正面の入り口ではしんがりにいましたよ、はい、ですから結果これ今日のいい馬でしたら前にいないとこれ勝ち負けできないっていうことがはっきりしてましたよね。そうですね、それにしてもあのハイペースでよく競泳待ちが残りましたね、これね、ただあの向こう正面で短期の逃げになりましたね、はいはい、2番手の辺には明け物とか一応いましたけどね、やはり1頭で逃げられた点がこの馬の力量をフルに生かしましたね。あ、そうですね、勝ちました5番の大気シャトル。ただ勝った大気シャトルは本当にまだまだそこは知れませんね。そうですね、はい、まあ、あのかつてダートでは今をときめくダートの鬼のワシントンカラーを切り捨てましたしね。そうです、本当にもう底知れぬ魅力を感じます。まあ、今落馬して空馬になった大気フォーチュンが場内を走っておりまして、ちょっとスタンドから歓声が起こっておりますが、勝ち戻りましたこの大気シャトルであります。あ、ボタンをつけたんでね、リボンつけたんで、江上さんおめでとうございました。そうですね、強い競馬でした。ありがとうございます。スタートして、4番手くらいですかね、書いて。そうですね。もう本当にスタート、この間も乗せてもらった時もね、スタートはね、車で乗ったものが一番速いぐらいね、スタートいいのもですから、無理なく4番手ついていけましたけど。はい、4コーナーまでそういうような位置取りで行って、直線200メートルぐらいでしょうかね、前の馬かわして。そうですね。まあ、前の馬かわしてって言ってもね、後ろからね、スピードワールドもいるし、でも何にも来なかったですよ。いやでも来るんじゃないかなと思ってましたからね、気は抜けなかったですけど。それぐらいこの馬が強かったってことですね。そうですね、やっぱりちょっと違いますね。素晴らしい騎乗でした。いや、騎乗という馬が勝手に走ってくれました。おめでとうございました。ありがとうございます。横山のりひろ騎士でした。おめでとうございました。